柏レイソルフットボールチャレンジ、そういうことか、バーティ対決です。なるほど、なるほど、エントリー選手はこちら、46番松本選手、はい、6番椎橋選手、25番大南選手です。97年同期対決ということで、はい、バーテ対決をしてもらいます、はい、当てればいいんでしょう。そう、当てればいいんですよ。ルールはシンプル、 PK スポットから3本、ペナルティーアークの頂点から3本で、最後ペナルティーアークの中から持ち蹴りで3本。あ、そういうこと。そう、合計9本。なるほど、バー狙ってもらいます。あ、こういうこと。言った、いや、言ったな。新鮮だよな、ボケが。計9本、何本当てられるかの勝負です。バーは、かすりでも OK、 ちょっとでも当たれば OK ですね。2回当たっちゃう時とかあるけど、1球で何度当たっても1カウントだから。わざと下狙って、バンバンは 2すか。なんなら1って言ったんです。確かに言ってみた。いや、ボケじゃん。いや、ボケじゃん、ボケじゃん。視聴者の皆様も、各種 SNS でハッシュタグ柏レイソルフットボールチャレンジとつけてみてトライしてみてください。すごい。で、今回、はい、レジッチ特別ルールとして、はい、まあ、蹴って当たったらカメラに向かって全力で喜びのパフォーマンス、ゴール決めたぐらいのパフォーマンス含めて。そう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 、そういうこと。じゃあ松本選手から報告お願いします。カメラに向かって、まあ、9本蹴るだけなんで全部当てたいと思います。はい、お願いします、はい、よしよし。 D!クセだな。勝ちます、勝ちます。あの、まあ、同世代なんで、同世代には負けたくないんで、勝てるように頑張ります。説明すな、話してる時に。これがね、プロ選手の基準になるんで、さあ、もうこれがもう最初のチャレンジャーだ。松本選手、椎橋選手、大宮選手、こんなにうまいんだなっていう、お茶間の評価にも感動に感動つながりますんで、いいとこ見して。それでは松本選手、お願いします。最初で最初、盛り上げて。はい。いきます。どうぞ。ありがとうございます。ああ、いいよいいよ。2球目。2球目、どうぞ。クッション、いいです。クッションのね、1年1。1。3球目、PK スポットラスト。いや、どんどん行こう。1球目、1球目どうぞ。あ、映ってます。うまい、よっしゃー、2球目いきます。2球目ね、ここのね、あ、高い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 、あ、3球目いきます。はい、どうぞ。いいよ、いいペースよ。はい、1本目いきます。どうぞ。あ、高いよ、高い高い高い。あれれれれ、2球目いきます。はい、どうぞ。うまい。あれ、当たりがない。いきなり言われたんだ。はい、3ね。ラスト、ラスト。あー、松本選手、記録3、記録3です。お疲れ様でした。3本、ありがとうございます。3本ずつ。あー、最初 PK スポットから、うん、もういいっすか。いいよ、ずっと乗ってる。3杯当たった、見て。全然当たってません。当たってないよ、全然当たってません。ちゃんと喜び表現して。あー、松毛うまい。当たった、当たった。当たってないよ。ダメです、ダメです。惑わされてる。当たってない、いやー、あー、むずい。見てるよ、みんな。テレビの前で。
いや、ちょっとやばいよこれは。ひどいな。いいっすか。どうぞ。マスクだってなんか嫌だ。いやーやばいよ。はい、あ、来た。桜島やないけど、いつかのやつやん。いいよ。え、うまい。いや、どこ今。今この2本2本今のうまい。いいよ。ガッツポーズ完成。すげえ。やばい。ガッツポーズ。よっしゃ。俺この見つかったの。これうまいね。よっしゃ。何の取れ高。何の取れ高よ。はい、すげえ。俺逆転優勝。じゃあ結果発表。松本選手、3本。白石選手、1本。大宮選手、4本。よし。あ、そっか。ということで、大宮選手、優勝です。おめでとうございます。桜島ください。罰ゲームはないですか、最下位。罰ゲーム。マジでこれ当ててあげます。あ、これじゃあこれ外したら罰ゲーム。あ、お願いします。一発ゲーとかなんかやって。いいよ。うまいじゃない。ああ。お願いします。ジャングルジャングル。